First, I, Hiroshi Hayashi, correct as follows. The man in the center in the painting on the upper left is Nergal, the god of Mars, drawn by Michelangelo Buonarroti. Nergal was eating human children for food. Behind Nergal is Judas the traitor. This painting depicts Judas the traitor handing a baby for food to Nergal. Next, the man in the middle on the down right is also Nergal. This painting was said to have painted by Luca Signorelli. Please notice that the large number of human child skulls lying underneath, and that Leonardo da Vinci also drew that Nergal in his painting. That is a painting named and commonly known as Mona Lisa. I correct here as above. 左の絵の中央の人物はミケランジェロ・ブラノティが描いた火星の神ネルガルです。人間の子供を食用にして食べていました。そのネルガルの後ろにいるのが裏切り者のユダです。この絵は裏切り者のユダがネルガルに餌の子供を手渡しているところを表現したものです。右の下の絵の中央にいる人物もネルガルです。この絵はルカ・シヌレッリが描いた絵と言われています。その下の、つまりその絵の下に人間の子供の頭蓋骨が多数転がっているところに注意してください。で、あのレオナルド・ダ・ヴィンチもそのネルガルを絵画として描き残しています。それがよく知られたモナリザというその絵ということになります。以上、このように訂正します。広志林、浜松市、ジャパン、September 16th, 2022。Here, you see one painting. It is said to be a painting by Michelangelo Buonarroti. In the picture, a woman is drawn in the center and a man is drawn in the upper right. About this man, it is commonly described as John the Baptist. That's also what every art book writes. But just think, if this person is really John the Baptist,Furthermore, the painting is generally described as John the Baptist being picking up the baby Jesus from the Virgin Mary. That's what every art book writes. But is this explanation all correct? I, Hiroshi Hayashi, have a completely different interpretation. I'll explain how it's different, but in this picture, I understandThere's hidden a horrifying message in it. I'll explain that soon, but before that, I have to tell you two facts. One is that this person is not John the Baptist. The other is that this person is Judas the traitor. It's easy to prove that this person is not John the Baptist. However, it may take a long time to prove that this person is Judas the traitor. So, in this video, I'll proceed on the premise that the person is Judas the traitor first and then connect the proof video after that. So, in conclusion, this painting actually has a terrifying message hidden in it. This painting depicts Judas the traitor
presenting a child as food to Mother Mary. Again, this painting depicts Judas the Traitor presenting a child as food to Mother Mary.ここに一枚の絵画があります。冒頭でお見せした絵画です。ミケランジェロ・バルヌティが描いた絵画と言われています。その絵の中には中央に一人の女性が描かれ、その右上に一人の男性が描かれています。その男性について一般にはこれはバプティストのヨハネであると説明されています。どんな美術書にもそう書いてありますが、この人物は本当にバプティストのヨハネなのでしょうか。さらにこの絵について一般にはバプティストのヨハネが聖母マリアから赤子のイエスを抱き上げているところであると説明されています。どんな美術書にもそう書いてありますが、本当にそうでしょうか。私、林浩司の解釈は全く違ったものです。どう違うかはこれから説明しますが、この絵の中にはゾッとするような恐ろしいメッセージが隠されていました。それをこれから説明しますが、その前に2つの事実を話しておかねばなりません。一つはこの人物はバプティストのヨハネではないということ。もう一つはこの人物は裏切り者のユダであるということ。この人物がバプティストのヨハネでないということを証明するのは簡単なことですが、この人物が裏切り者のユダであることを証明するのにはかなりの時間がかかりました。そこでこの動画の中では先にその人物が裏切り者のユダであるという前提で話を進め、その後その証明動画をつなげておきます。で、結論ですが、この絵画の中には実は恐ろしいメッセージが隠されていました。それについてはこの動画の結論部で話すことにしますが、まずこの人物がバプティストのヨハネではないということを説明しておきます。この絵画は裏切り者のユダが聖母マリアに餌としての子供を差し出しているその光景を描いたものであるということになります。繰り返します。この絵画は裏切り者のユダが聖母マリアに餌としての子供を差し出しているその光景を描いたものであるということになります。広し林、ハメメシティ、ジャパン。これもミケランジェロが描いたと言われている埋葬と題された絵画です。この埋葬と題された絵画の左端、赤い衣服を着ているのがミケランジェロが描いたバプティストのヨハネです。それを続く動画の中で確認してください。これがミケランジェロの描いたバプティストのヨハネです。
まずそれを証明してみます。Initially, in the beginning of its history, the current Christian archetype was launched by Shamash and Inanna. But for whatever reason, Shamash was murdered by Inanna Mary. The proof is a painting called The Entombment, which is said to have been painted by Michelangelo Buonarroti.In the painting, dying Jesus or Shamash Jesus in the center and Inanna Maria is in his right or to the left of Jesus. This woman standing just beside Jesus is Inanna Maria, as I have proven in other videos. Then, who is a man?Standing to the left of Jesus, a person who is wearing red clothing. Ahiro Shaeshi has determined that this person is John the Baptist. Its evidence remained in the ceiling painting of the Cappella Sistina, also allegedly drawn by Michelangelo Buonarroti. In the ceiling painting,The figure depicted as John the Baptist and the figure depicted in the entombment match. Strong body, thick arms, and thick nipples that protrude match. Then you might point out that John the Baptist in the ceiling painting of the Cappella Sistina has no head. But have a look closely at the ceiling painting again.This person has a neck, as you see here. Although small, the nose and nostrils are accurately represented. In other words, the head that two people carry in the center of the painting is not that of John the Baptist on the right, but that of the person on the left. John the Baptist is lying on the bed, raising his right arm. A person whose head has been cut cannot raise his right arm. This is John the Baptist. The physique of John the Baptist and the person in the picture of the entombment coincide. In other words, the person wearing the red clothes depicted in the entombment isJohn the Baptist. Then, John the Baptist carries half-dead Jesus in the center with Inanna Maria. John is looking down at the half-dead Jesus with a cold gaze. In other words, John the Baptist himself was involved in the killing of Jesus.In the middle of the entombment, the half-dead person is Shamash or Shamash Jesus. The blank space at the bottom right matches the contours of Humbaba or Shamash monster pet. I, Hiroshi Hayashi, will show you these above facts along with the evidence here in this video.もう一度最初から日本語で説明します。当初、現在のキリスト教の原型はシャマーシュとイナンナによって立ち上げられました。が、理由はともかくも、そのシャマーシュはイナンナ、つまりマリアによって殺害されています。その証拠がミケランジェロ・ブラヌーティが書いたとされる埋葬と題された絵画です。その絵画の中には中央に半死
半分死んでいる、つまり瀕死のイエス、つまりシャマーシュイエスが描かれ、その右にイナンナ・マリアが描かれています。この女性がイナンナ・マリアであることは別のところで証明しますが、ではそのイエスの向かって左に立っている人物は誰かということになります。赤い衣服を着ている人物です。私林浩司はこの人物はバプティストのヨハネであると判断しています。その証拠は同じくミケランジェロが描いたとされるシスティーナ礼拝堂の天井画の中に残っていました。その天井画の中にバプティストのヨハネとして描かれている人物と埋葬の中に描かれている人物の体格が一致しています。屈強な体つき、太い腕、そして厚い胸と飛び出た乳首が一致します。となるとシスティーナ礼拝堂の天井画に描かれているバプティストのヨハネには首がないのではないかと考える人がいるかもしれませんが、その天井画をよく見てください。この人物には首があります。小さいですが鼻と鼻の穴が正確に表現されています。つまり中央で2人の人が運んでいる生首は向かって右側のバプティストのヨハネのものではなく、向かって左側の人物のものということになります。そのヨハネはベッドの上に横たわり、右腕を上に上げています。首を切られた人が右腕を上げるなどということはありえません。つまりこれがヨハネです。そのバプティストのヨハネと埋葬の絵の中の人物の体格が一致します。つまり埋葬の絵の中に描かれている赤い衣服を着た人物はバプティストのヨハネということになります。そのヨハネはイナンナ・マリアと一緒に中央に描かれている半死、つまり瀕死のイエスを運んでいます。そのヨハネは冷たい視線で半死あるいは瀕死のイエスを見下ろしています。つまりバプティストのヨハネ自身もイエスの殺害に加担していたということになります。で、中央の半死の状態になっている人物はシャマーシュ、シャマーシュイエスということになります。なお右下の空白部分はシャマーシュの愛玩動物であったフンババという名前の動物の輪郭と一致します。以上の事実を私林浩司は証拠を添えて皆さんにお見せします。広志林浜松シティジャパン。一般にこの絵画の右上に描かれている人物はバプティストのヨハネと説明されていますが、これはバプティストのヨハネではありません。顔が全く違います。同じくミケランジェロが描いたと言われている埋葬の絵の中に描かれている左赤い服を着た人物に注意してください。これがバプティストのヨハネです。で、さらにこの絵画を注意してみるとですね、そのバプティストのヨハネの右側にいる男の方がですね、先ほどの絵の中に表現されている人物と顔が似ています。というか一致しています。左が問題の絵画、右が埋葬の中に描かれている一人の男の顔ということになります。比較してみてください。全く同じです。ということはこの人物こそが、つまりマリアに赤子を渡している人物ということになります。で、私はこの人物
身二人の人物は裏切り者のユダと判断しました。ここが重要ですから確認してください。左の人物がバプティストのヨハネですが、右二人は同じ人物でありバプティストのヨハネではありません。私林博士は右二人は裏切り者のユダと判断しました。その動画はこの後の後につなげておきますが、ともかくも埋葬の絵を手がかりにしてですね、ここに描かれているのは左からバプティストのヨハネ、そして裏切り者のユダということになります。で、あの時代中世においては、つまりは子供は人間の餌として多く広く食べられていたという点に注意してください。その動画をこの後につなげておきます。A wise man writes that common sense is not common. When I say you see a panoramic view of Mars in the painting of Young Mona Lisa, a photographic map of the Arctic Ocean in a Japanese bronze mirror, or Venus de Milo has a male genital organ, you may say,It is ridiculous because it is your own common sense. Then how about this when I say Madonna or Virgin Mother is Lamia, the worst witch in the painting painted by Leonardo da Vinci? You may also say it is ridiculous because it isYour own common sense. However, common sense so often blinds us. 広し林、浜祭り、Japan。Christianity, especially Judaism, explicitly forbids human sacrifice, regarding it as religious murder, though nothing much has been explained about the difference between human sacrifice and cannibalism. It is a kind of dark history for humans, and people never talk about it in the public, while many stories ofCannibalism have been handed down from generation to generation, or there is now painted evidence to know how they were actually conducted. Paintings by Luca Signorelli and Leonardo da Vinci are just some of them. キリスト教でもユダヤ教でも人身供銀、つまり人身供養は厳しく禁じられています。宗教的殺人として位置づけられていますが、人身供義とカニバリズム、つまり食人習慣とはどこが違うのでしょうか。その人身供義あるいはカニバリズムは、それについて人々は多くは語りたがりませんが、その多くは宗教的儀式の名のもと、ごく最近まで世界中で行われてきました。その証拠の一つが、ルカ・シノレッリやレオナルド・ダ・ヴィンチの描いた絵画ということになります。広し林、浜松シティ、ジャパン。
もう一度最初から説明します。ルカ・シノレリが1491年に描いた絵です。その中央上部に座っているのがマリアと思われます。そのマリアは向かって左側、右腕に子供を抱いています。この子供の顔に注意してください。目に注意してください。目にはクマができています。もっともここだけではよくわかりませんので、アンドレア・デル・ヴェロッキオとレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされるイエスの洗礼の絵の中に描かれている子供の顔と比較してみます。右がイエスの洗礼の絵の中に描かれている子供たちの顔です。目の周辺に注意してください。明らかに虐待を受けた形跡がこのような形で描き込まれています。目の周辺にはクマができ、目そのものが崩れています。そして鼻は砕け、目の形も普通ではありません。明らかに虐待を受けています。なぜこんな絵をですね、レオナルド・ダ・ヴィンチたちが描いたかということにもなりますが、同じような絵をですね、ルカ・シノレリも描いているということです。つまりはですね、結論を先に言えば、これらの子供たちは神の餌であったということになります。もう一枚こんな絵がありますから紹介します。この絵もまたダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる聖アンと聖母子の絵です。この絵の中の向かって右側の子供に注意してください。この子供は左手に短刀を持ち、羊の頭に突き刺していますが、それはともかくもこの子供の顔に注意してください。左下拡大してみました。さらに拡大し明るくしてみました。そしてこの目に注意してください。目の形に注意してください。そして上中央のイエスの洗礼の絵の中に描かれている子供の目と形が同じであることに皆さんもお気づきになると思います。そして同じくレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる岩窟の聖母です。向かって左側の子供の顔に注意してください。この子供の顔もどこか普通ではありません。拡大してみます。一見すると何もないように見えますが、この子供の顔と聖アンと聖母子の絵の中に描かれている子供の顔を比較してみてください。左が岩窟の聖母の中の子供、右が聖アンと聖母子の中の子供ということになります。顔が同じです。つまり右上の子供が虐待を受けた子供の顔であるとするならば、その左下にある岩窟の聖母の中に描かれている子供もまた虐待を受けた子供ということになるのではないでしょうか。そしてよく見るとですね、一応影のような形でごまかしてはありますが、やはり目の周辺が普通でないことに皆さんもお気づきになると思います。が、なぜこんな絵を中世の画家たちが描いたかということになりますが、私、林浩司は人心国、つまり神の餌であったということをですね、このような形で中世の画家たちが描き残したと判断しています。続く動画をどうかご覧になってください。Bye for now. Brutal or not, with Peter writes about human sacrifice as follows.
human sacrifice is the act of killing one or more humans, usually as an offering to a deity as part of a ritual. Human sacrifice has been practiced in various cultures throughout history. Victims are typically ritually killed in a manner that was supposed to please or appease gods, spirits, the deceased, or even Madonna. I, Hiroshi Hayashi, claim that even Madonna in the paintings in the Renaissance as well. 残虐かどうかという判断はさておき、神々に捧げる人身釘は古代の昔から多様な文化の中で日常的になされてきました。ルネッサンスの絵画の中の聖母マリアもまたその神々の中の一人であったと私、林宏は判断しています。広志林、浜松シティ、ジャパン。今ご覧いただいている画像はシュメールのイナンナ、インダスバリーのイスター、名前は特定されていませんけども、パナマ、そして日本の埴輪です。ミナ赤子、つまり乳幼児を胸に抱いている点に注意してください。私、林博士は餌の子供であったと判断しています。つまりシュメールのイナンナ、またの名をイスター、またの名をマリアと言いました。ルネッサンスの時代に現れた1500年後のイエス・キリストはルカ・シニョレッリという操り人形芸術家を通して、それを私たち人間にメッセージとして残しました。続く動画をどうかご覧になってください。この聖母が向かって左側に抱いている子供に注意してください。一応イエス・キリストということになりますが、本当にそうでしょうか。子供の顔を拡大してみます。そしてその絵をレオナルド・ダ・ヴィンチとアンドレア・デル・ヴェロッキオの合作とされるイエスの洗礼の中に描かれている子供の顔と比較してみます。イエスの洗礼の絵の中に描かれている二人の子供は明らかに虐待を受けています。目は腫れ上がり、鼻は砕け、そして目の下には打撲によるものと思われるクマができています。注意深く比較してください。そしてその顔とルカ・シノレリの描いた聖母子の絵の中に描かれているイエスと言われている子供の絵と比較してみてください。同じであることを皆さんもお気づきになると思います。つまりこの聖母子の絵の中に描かれている子供はこの中心に描かれている聖母の餌ということになります。餌です。この子供が餌であるという証拠はその絵の中に残されています。もう一度この絵を注意深くご覧になってください。マリアと言われている女性の下に白いものがたくさん描かれているのがわかります。大きさから考えてこれは子供の頭です。今白枠で囲ってみました。注意深くご覧ください。子供の頭がこのように描かれています。一見すると頭ということになりますが、いわゆる隠し絵の手法で骸骨が描かれていると私は判断しました。
そのことはルカ・シノレッリが描いたもう一枚の聖母子の絵と比較してみるとわかります。下の絵がもう一枚の聖母子の絵です。マリアと言われている女性の足元に注意してください。頭がゴロゴロと転がっています。こちらの方は骸骨ではありませんけれども子供の頭ということになります。大きさが子供の頭ということになります。つまりこのような形で生首がゴロゴロ転がっているイコールマリアは子供を食べていたということをこのような形でルカ・シノレッリすなわち1500年後のイエスは表現したということになります。The Brit Milah is a Jewish religious male circumcision ceremony performed by a mohel on the eighth day of the infant's life. Little has been known, however, about the Brit Milah that Jewish rabbis perform oral suction circumcision bysucking on a baby's penis after cutting foreskin off. Why do they drink blood of babies in this way upon male circumcision? 割礼は旧約聖書に記述があることからユダヤ教、キリスト教、イスラム教では信仰の一環として行われています。他にまたアフリカ・オセアニアの諸民族などでは風習として割礼が行われているようですが、その割礼において次のような事実はほとんど知られていません。つまりユダヤ教においてはモヘルと呼ばれる割礼牧師が子供の割礼をした際に子供のペニスから子供の血を口で吸引して飲んでいるという事実です。わかりやすく言えば割礼の儀式の一つとして牧師が子供の血を飲んでいるということですが、なぜモヘルは血を飲むのか、また飲まなければならないのか。広志林、浜松シティ、ジャパン。その割礼とヨハネの福音書を直接結びつけることはできませんが、ヨハネの福音書にはこうあります。人の子の肉を食べまたその血を飲まなければあなた方のうちに命はありませんと。そこでキリスト教会側はここで言う人の子というのはつまりは神の子、つまりはイエス自身を指すと説明しています。またそういうことにしなければ誠にもってまずいということになるからです。そこで英語の原文の方を調べてみると man となっています。人あるいは人間という意味です。そこでもう少し枠を広げて調べてみます。そこにはこうあります。イエスは彼らに言われた。誠に誠にあなた方に告げます。人の子の肉を食べまたその血を飲まなければあなた方のうちに命はありません。私の肉を食べ私の血を飲む者は永遠に命を持っています。私は終わりの日にその人をよみがえらせます。私の肉は誠の食物、私の血は誠の飲み物だからです。ヨハネ福音書第6章14にそうあります。これ以上の解釈はここまでにしておきますが、宗教と血、ブラッドの関係は切っても切れない関係にあることだけは事実です。今日はルカ・シノレッリの絵をテーマに、その血、
ブラッドについて考えてみたいと思います。話を先に進める前に一つ重要な回り道をします。ルカ・シノレッリです。ルカ・シノレッリとレオナルド・ダ・ヴィンチは一人二役の芸術家、つまりは1500年後のイエスの操り人形芸術家でした。ルカ・シノレッリの顔とレオナルド・ダ・ヴィンチの顔を比較してみるとそれがよくわかります。つまりルカ・シノレッリの顔にひげと大きな鼻をくっつけたのがレオナルド・ダ・ヴィンチということになります。上がルカ・シノレッリです。下がレオナルド・ダ・ヴィンチです。先ほども言いましたようにルカ・シノレッリの顔に大きな鼻とひげをくっつけたのがレオナルド・ダ・ヴィンチということになります。この両者を丁寧に比べてみてください。鼻とひげを除いて丁寧に比べてみてください。ややと言いますか7歳ほど左のルカ・シノレッリは年上の人物に描かれています。目尻のシワなどにそれが表現されていますが、それを除くとこの両者は全く同じであることがわかります。言い換えるとレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が存在したという一つの証拠、つまりレオナルド・ダ・ヴィンチの肖像画は証拠としてはそのまま消えるということになります。つまりレオナルド・ダ・ヴィンチなる芸術家は存在すらしていなかったということになります。というのもレオナルド・ダ・ヴィンチからシノレッリに変装することは不可能です。しかしシノレッリの方からレオナルド・ダ・ヴィンチに変装することは可能でした。大きなつけひげ、そして大きな鼻ですねとつけひげをくっつければそのままレオナルド・ダ・ヴィンチになるからです。左のルカ・シノレッリと右のレオナルド・ダ・ヴィンチを皆さん自身の目で見て判断してください。そのルカ・シノレッリの描いた絵がこの聖母子の絵です。この聖母が向かって左側に抱いている子供に注意してください。一応イエス・キリストということになりますが、本当にそうでしょうか。子供の顔を拡大してみます。そしてその絵をレオナルド・ダ・ヴィンチとアンドレア・デル・ベロッキオの合作とされるイエスの洗礼の中に描かれている子供の顔と比較してみます。イエスの洗礼の絵の中に描かれている二人の子供は明らかに虐待を受けています。
目は腫れ上がり、鼻は砕け、そして目の下には打撲によるものと思われるクマができています。注意深く比較してください。そしてその顔とルカ・シノレジの描いた聖母子の絵の中に描かれているイエスと言われている子供の絵と比較してみてください。同じであることを皆さんもお気づきになると思います。つまり、この聖母子の絵の中に描かれている子供は、この中心に描かれている聖母の餌ということになります。餌です。この子供が餌であるという証拠は、その絵の中に残されています。もう一度、この絵を注意深くご覧になってください。マリアと言われている女性の下に白いものがたくさん描かれているのがわかります。大きさから考えて、これは子供の頭です。今、白枠で囲ってみました。注意深くご覧ください。子供の頭がこのように描かれています。一見すると頭ということになりますが、いわゆる隠し絵の手法で骸骨が描かれていると私は判断しました。そのことはルカ・シノレリが描いたもう一枚の聖母子の絵と比較してみるとわかります。下の絵がもう一枚の聖母子の絵です。マリアと言われている女性の足元に注意してください。頭がゴロゴロと転がっています。こちらの方は骸骨ではありませんけれども、子供の頭ということになります。大きさが子供の頭ということになります。つまり、このような形で生首がゴロゴロ転がっている、イコールマリアは子供を食べていたということを、このような形でルカ・シノレッリ、すなわち1500年後のイエスは表現したということになります。で、結論ということになります。この絵画、ミケランジェロが描いたと言われているこの絵画はですね、一般に言われているような生優しい絵ではないということです。つまり、右上にいる裏切り者ユダがですね、子供をその下にいる聖母マリアに餌として渡しているシーンを描いたものだということになります。で、最後に右上の人物が裏切り者のユダであることを続く動画の中で証明しますが、かなり長い動画になりますので、どうかじっくりとご覧になってください。バイ。According to the collection of other documents, Michelangelo's painting entitled The Entombment is supposed to be Michelangelo's work drawn in 1501. But no one knows if it's really a Michelangelo's work. In other words, The Entombment is supposed to be a painting inFull mysteries. By whom and when was the entombment drawn? It seemed to have a long and complicated story in it, but only one thing is clear, that a very important message of God was hidden in its painting. Michelangelo Net official website writes about the entombment as follows.The entombment, which is displayed in London National Gallery, is now widely attributed to the master of the Italian Renaissance, Michelangelo Buonarroti. This unfinished painting is thought to be the altarpiece that was commissioned from Michelangelo for the Church of Sant'Agostino in Rome around 1501.However, it was never delivered, and Michelangelo returned the payments he had received.
Perhaps because the entombment is unfinished, there is no surviving reference to the painting by any of Michelangelo's contemporaries. ミケランジェロが描いたとされる埋葬と題された絵について、他の文献の称号からミケランジェロの埋葬と題された絵画は一応1501年に描かれた作品ということになっていますが、それがミケランジェロの作品かどうか本当のところ誰も知りません。1640年代になって初めてそれがミケランジェロの作品として公式に認定されました。つまり埋葬は謎に満ちた絵画ということになっています。誰によっていつ埋葬は描かれたのか、それを話せば長くて複雑な話になりますが、それはともかくもこの絵画の中には神から人間に与えられた重要なメッセージが隠されていたことだけは事実です。広志林、浜松シティ、ジャパン。There have been many controversial explanations about Judas the traitor, but Jesus himself did not forgive Judas the traitor. Then, what crime did Judas the traitor commit? To solve this mystery, Michelangelo Buonarroti has left one panel painting. That is a picture called
the entombment. In the center of the picture, the man depicted above is what I, Hiroshi Aishi, consider to be Judah the traitor. He is a bold person. Then, when I looked it up, Michelangelo Buonarroti drew a man with the same face as this man on the ceiling painting of Cappella Sistina. This picture is titled The Sacrifice of Noor. However, the man here drawn is not Noor. It is a villainous man who pretended to be Noor. Yes, he is a villain who cooks a human on an iron plate. Then, this villain is someone else, not Noor. I, Hiroshi Hayashi, consider the man around Jesus by the elimination method and decided that this man was Judah the traitor. On the other hand, the same person depicted in the entombment along with John the Baptist and Inanna Maria helped to kill Shamash Jesus. In other words, he is betraying Jesus. In this way, the bold man depicted in the Cappella Sistina and the bold man depicted in the entombment are connected. It is a villainy who betrayed Jesus. In other words, it is Judah the traitor. I will explain these facts in this video.裏切り者のユダについてはいろいろな説明議論が続いていますが、イエス自身がそのユダを裏切り者と位置づけ許していません。となると裏切り者のユダはどんな罪を犯したというのでしょうか。で、ミケランジェロは一枚のパネル画を描き残しています。埋葬と題された絵がそれです。この絵の中央、上に描かれている人物が、私、林浩司は、その裏切り者のユダと判断しています。頭のハゲた人物です。そこで調べてみると、ミケランジェロは、この人物と同じ顔を持った人物を、システィーナ礼拝堂の天井画に描いています。ノアの捧げ物と題された絵です。が、ここに書かれているのはノアではありません。ノアに見せかけた極悪人です。繰り返します。ノアに見せかけた極悪人です。人間を鉄板の上で料理している極悪人です。となるとこの極悪人は誰かということになります。私林浩司はイエスの周辺にいた人物を消去法で考え、その人物は裏切り者のユダであると判断しました。一方、埋葬の中に描かれている同じ人物はバプティストのヨハネ、イナンナ・マリアとともにシャマーシュ・イエスの殺害に手を貸しています。つまりイエスを裏切っています。こうしてシスティーナ礼拝堂に描かれている人物と埋葬の中に描かれている人物がつながりました。イエスを裏切った極悪人ということになります。つまり裏切り者のユダということになります。その事実をこの動画の中で順に説明します。広志林、ハママシリージャパン。もう一度最初から説明します。一応ミケランジェロ・ブォラノティが描いたとされる埋葬と題された絵ですが、しかしこの絵はですね、本当にミケランジェロが描いたかどうかということは分かっていません。がしかし画風、タッチ、様子からしてですね、ミケランジェロ以外にはいないということで、一応ミケランジェロ作ということになっているわけです。で、この絵はですね、中央のシャマーシュイエスをですね、左の
バプティストのヨハネ、そして右のイナンナ・マリアが、まあ、要するに殺害している絵ということになります。となるとその後ろにいる、背後にいる人物は誰かということなんですけども、あちこち探してみましたらですね、不自然な礼拝堂の天井画の中にそのこの人物に似た人物が表現されていました。で、右はですね、ノアの捧げ物と題された絵です。ノアの洪水を生き延びたノアとですね、3人の息子が神に、まあ、お礼のね、捧げ物を料理している絵と言われていますが、この絵は大変恐ろしい絵なんですよね。まあ、先ほど言いましたように鉄板の上でね、いわゆる人間を料理している絵ということになります。で、この2人の人物が顔がですね、一致しているということなんです。左は若く、右の方はより年を取っているわけです。ところがですね、そのノアと、まあ、表現されている人物はいろいろなところで表現されています。で、私は悪魔の料理というタイトルをつけましたが、まさに悪魔の料理なんですね。つまりそこに表現されているといいますか、ノアと三人の息子、神への捧げ物を作っているノアはですね、まあ、とにかく普通の人間ではない、つまり悪党中の悪党ということになるわけです。それをこれから順に説明しますが、システィーナ礼拝堂の天井画の一枚にこんな絵があります。この絵なんですね。繰り返しになりますけども、この中央に描かれている人物がノアということになります。で、神に捧げる捧げ物を料理している絵ということになるわけですけども、鉄板の上ですよね、炎が立っています。その炎と下の人物の髪の毛が一致しています。つまりこのような形でですね、つまり騙し絵、隠し絵という形でですね、ノアは人間を料理しているということをですね、まあ、表現したものと判断しています。システィーナ礼拝堂の天井画の絵はですね、隠し絵、騙し絵ばかりですね。そういう中で、流れの中でこの絵が表現されているということです。炎の形、そして髪の毛の形に注意してください。で、この人物は一応ノアということになっていますが、ノアに見せかけた別の人物ということになります。で、この人物は誰かということなんですけども、まあ、その前に結論を出す前にですね、まあ、他の画家たちも同じ題材で、まあ、同じような光景を描いている点にも注意してください。今赤い色で塗ってみましたが、要するにこのような形で、まあ、人間を料理しているんだよということを示したということになります。一体化している点に注意してください。右下に見えるのはですね、この絵を取り囲む4枚の絵なんですけども、以前精査しましたけども、ミトラ教を弾圧している、まあ、官権の絵ということになります。まあ、台の上でね、演説している、まあ、プリギャブをかぶったミトラ教徒がですね、弾圧されて、そして次のシーンではその台から叩き落とされて、そして棒で撲殺されるという、まあ、残酷な絵なんですよね。そういう絵がこの、まあ、ノアと3人の息子の絵の周囲を取り囲んでいるということですね。で、ダ・ヴィンチと、まあ、シノレッリの関係ですけども、まあ、ダ・ヴィンチとシノレッリは、まあ、一人二役の芸術家であったと私は判断しています。ダ・ヴィンチの若い頃の肖像画ですねと、このシノレッリの顔は一致します。ただし鼻の長さ、大きさですねと、ひげを除いて、あとは全く同じです。ただシノレッリは7歳年上ですから、目尻のシワ、あるいは上まぶたのたるみなどにですね、年齢差を感じさせるものを表現しています。ですから、まあ、シノレッリとダ・ヴィンチは切っても切れない関係にあるということになりますけども、そのシノレッリはですね、まあ、大変残酷な絵を描いているということですね。ルカ・シノレッリです。まあ、ちょうどダ・ヴィンチと同じ頃の、まあ、芸術家ということになります。年齢的には7歳、まあ、ダ・ヴィンチより年上ということになります。で、この絵のですね、向かって左側にいる人物、今矢印をつけた人物がルカ・シノレッリというふうに言われています。つまりこの人物に大きな鼻とですね、それからひげをつけたのが、私たちがよく知っているレオナルド・ダ・ヴィンチの若い頃の肖像画ということになります。で、この絵を見ていただくと分かりますように、まあ、いっぱい、これなんて言いますかね、額が下に転がってですね、右の人物はナイフのようなものでですね、その首を切っていますね。ちょうど今そのナイフで首を切っている様を表現したところを大きくしてますけども、大変残酷な絵であるということですね。
まあ、一般にルネサンスと言いますとね、まあ、地中海の陽光の輝く、まあ、さんさんとね、まあ、降り注ぐ、まあ、そういう明るい、まあ、なんて言いますかね、どこかアポロ的な風景を想像しますけども、そうではなくてルネサンスはそれ以前のね暗黒時代をそのまま引きずっていたということですね。しかもこのルネサンスの時代にはですね、魔女狩りが最も盛んに行われていたということが分かっています。まあ、ここにまあ簡単に示してますけども、まあ、弾圧している様子ということになるわけですね。まあ、こうした絵をルカシノレリはまあ描いているわけです。左の上の空にね、2人の人物が描かれてますけども、まあ、神々同士も戦争していた、あるいはそれに巻き込まれ人間が巻き込まれたということになるわけですけども、そのさらにまあいるこの白い丸で囲んだ向かって左下の人物はですね、手にどうやら聖痕があるようです。で、右上の天使がですね、左下のまあ神をですね、天空から叩き落としているという絵ということになるわけです。で、誰がこの人々を殺したかということなんですけども、まあ、この人物背中にね、まあ、これだけでヒレとは断言できませんけども、ボコボコとしたものが表現されています。同じような手法でね、ダヴィンチもシスティーナ礼拝堂の天井画に、まあ、こうしたボコボコとした背中を持った人間を描いています。これはカッシーノの戦いの絵ですけども、まあ、一般にはですね、筋肉のもりもりとした筋肉を表現した作品であると言ってますけども、まあ、この人物たちもボコボコとしているわけですね。筋肉、コブがいっぱいあるということです。そして背中にはボコボコとした、まあ、ヒレのようなものが表現されているということです。まあ、俗に言うラム族、俗に言うレプタリアン族ということになるわけです。この中に2人の女性も表現されています。女性器、明らかに女性器を持った人物と大きな乳房を持った人物が2人描かれています。プラス左の方で立って、やや後ろ向きに立っている人物がイナンナ・マリアということになります。その証明は別のところでしました。じゃあなぜ彼らが殺されているかですけども、まあ、その向こうにはですね、まあ、血なまぐさいと言いますか、おどろおどろしいと言いますか、いわゆるルネサンスのあの暗黒時代をそのまま表現しているかのようなですね、宗教弾圧が表現されているということです。まあ、こんなところにもね、人間の骨あるいは骸骨のようなものが表現されているということですね。で、その中で、まあ、そのいわゆる、まあ、ノアらしき人物がですね、台の上で料理をしている絵もあるということですね。ルカシノレリがそれを描いています。それからラファエロも描いていますね。で、もう一度、ミケランジェロの描いたシステナ礼拝堂の天井画に戻ってみます。まあ、中央の人物ですね。で、この人物は何を料理しているかということなんですけども、これだけですとね、何を料理しているか分かりませんけども、その下に先ほどお見せしましたように若い男性の、まあ、頭がある。そしてその髪の毛がですね、炎と一致しているということです。サンドロ・ボッテチェリもやはり同じような絵を描いています。ここで注意していただきたいことはですね、まあ、コンロのようなものを取り囲んでですね、皆が空を見ているということですね。その下の釜の中にはどうやら手足のようなものも表現されています。で、この白いもやもやとした煙をですね、皆が驚いて見上げています。そこにはフリギア帽のようなものが表現されています。まあ、こんなところからですね、まあ、つまりはミトラ教弾圧の絵ということになると私は判断しています。ミトラ帽子が表現されているということですね。つまりここで料理されているのはミトラ教徒ということになるわけです。つまり、まあ、当時はですね、ローマンカトリックはゾラスター教、ミトラ教を徹底的に悪魔教と位置づけて弾圧しましたというような流れの中でね、このルカシノリの絵もあると私は判断しています。まあ、特にその右側の人物ですね、この人物は男性と思われがちですけども、まあ、女性ですね。頭から角が生えています。そして一人の男性をですね、後ろから、まあ、抱いてですね、何やらを、まあ、話し込んでいると言いますか、洗脳していると言いますかね、まあ、そんなような絵ではないかと思います。まあ、で、先ほど言いましたように空にはですね、二人の人物が描かれています。向かって右側はですね、女性の天使ということになってますけども、剣を持っている、すなわち私は、まあ、イナンナ・マリアだと判断しています。そして左下にいるのがシャマーシュ・イエス、あるいはイエスということになるわけですね。手には聖痕がありますから、まあ、キリストという形で、まあ、イエスという形で表現したものと思われます。まあ、私たちが考えているほどルネサンスという時代はですね、少なくとも明るい楽しい、まあ、芸術のね、芸術が花開いた、まあ、世界ではなかったということですね。で、ボッテチェリの絵にもちょっと注意していただきたいと思うんですけども、ボッテチェリもですね、先ほど言いましたように同じような絵を描いています。
後で少し、まあ、紹介すると思いますけれども、ラファエロの絵も全く同じ構図で描かれています。同じ構図ということになりますけどね、もう一回繰り返しになるかもしれません。この動画そのものはですね、古い動画でして、かなり以前に作ったものです。でこの窯の中を見ていただきたいんですけども、まあ、両手両足が出ていると私は判断しています。まあ、つまり人間を料理しているということですね。はい、まあ、こういう形で拷問した後、まあ、人間を釜ゆでにしたということですけども、ここにまあ緑のラインで囲ったのが手ではないかと思います。そして黄色いラインが足ではないかと思います。そこに赤い部分にどうやら頭らしきものが表現されているということです。はっきりは分かりませんけども、逆に考えますとね、はっきりと書きすぎるのも、まあ、できなかった、書きすぎることもね、できなかったということではないでしょうか。で、まあ、こうした絵がですね、表現されている。そしてその上から白い蒸気が立ち上り、そこにはフリギア棒が描かれ、周りの人たちは、まあ、その空の方を見上げて驚いているという雰囲気のに仕上がって、この絵ができているということになります。で彼らは何を料理していたかということなんですけどもね、つまりこういう形でですね、一見するとノアと3人の息子がですね、まあ、舞台構図を助かったことを、まあ、お礼にしてですね、あるいは そこまで深く考える必要はないかもしれませんけど、一般的にはそのように考えられてますよね。そして、まあ、料理を捧げている絵ということになりますけども、まあ、要するにノアに見せかけた、あるいはもっと言えばですね、もうちょっと幅を広くすればですね、神に捧げる料理物を料理している絵に見せかけながら、その実この絵はですね、大変恐ろしいものであることを示しているということになります。まあ、これフリギア棒ではないかということになるわけですけども、はっきりしません。しかし私はフリギア棒であると判断しました。で同じような構図の絵をですね、ミケランジェロがシスティーナ礼拝堂の天井画の中に描いているということですね。でこれがラファエロの同じ構図で描かれた絵です。このラファエロの絵とですね、先ほどのミケランジェロの、まあ、ノアと3人の息子、神への捧げ物を料理している絵はですね、一連性を持っています。まあ、ちょうどね、紙芝居のようにつながっているということです。ボッティチェリの絵ですね。そのラファエロの絵もですね、やはりそれを料理している、まあ、ノアらしき人物がですね、驚いて後ろに、まあ、体を反らしてますね。つまりその煙の中に何か奇妙なものが描かれています。この絵は割と分かりやすいですから、よく見てください。白い煙の中に化け物のようなものが表現されています。目と鼻と口が描かれていますね。まあ、これがですね、煙となって空に立ち上った、それを見てノアがですね、驚いて得ということになります。一連性を持っているというのはですね、羊の料理の仕方などを見て判断しました。まあ、一方はですね、羊の首を切っている、一方はという絵なんですよね。でこの、システィーナ礼拝堂のミケランジェロの描いた絵もですね、どうやら天井の方に何かが描かれていた様子なんですけども、まあ、修復後の絵しか手に入りませんでしたけども、まあ、何か修復されてしまっている可能性もあるということですね。ひょっとしたらここにはですね、もっと恐ろしいものが描かれていたんではないかと私は思います。まあ、ともかくもそのノアと3人の息子、神への捧げ物を作っても料理している絵はそういう絵だということですね。でその中に、まあ、そのいわゆる恐ろしい人物、極悪人というね、英語の中では言いましたけども、極悪人が表現されているということですね。じゃあその極悪人は誰かということになりますけども、消去法で考えていくとですね、つまりは、まあ、いわゆるユダしかいないということになるわけです。イエスの周辺にはですね、まあ、そのほどまでに、まあ、そのいわゆる、ね、裏切り者というふうに決めつけて、まあ、いわゆる、ね、イエス自身が、まあ、その攻めている人物といえばですね、ユダしかいないということで、私はユダではないかと考えています。で結論ということになります。でもう一度システィーナ礼拝堂の天井に描かれました、まあ、ノアとですね、まあ、左の絵と比べてみてください。コンセプトが同じということですね。つまりこのような形で、まあ、ラファエロにしてもですね、ミケランジェロにしてもですね、ノアに見せかけて実は別の人物を描いていたというふうに考えることはですね、それほど間違っていないと思います。でほぼ同じ時期の画家であったということですね。となるとこの人物は誰かということになるわけですけども、一応ノアに見せかけた別の人物、すなわち消去法で考えてユダしかいないということになるわけです。まあ、これだけですとね、まだ根拠が、まあ、軟弱と言いますか薄弱ですけども、しかし、まあ、消去法で考えていくとですね、ここに描かれているこの人物は、まあ、極悪人のね、裏切り者の
ユダということになるのではないでしょうか。あるいはそれ以外に誰が考えられるかということなんですよね。そのユダと思われる、私がそう判断した人物が、つまりはミケランジェロの埋葬の絵の中に描かれているということになります。まあ、中央の人物とですね、埋葬の絵の中に描かれている人物が顔が一致しているということですね。パーフェクトに一致しているわけではありませんけれども、細かいところを見ていくと違いがないという点で一致しているということになります。最後にもう一度埋葬の絵をご覧いただきます。でここに描かれている今赤枠をつけた人物ですけども、私は裏切り者のユダと判断しました。まあ、それほどまでにご確認であったがゆえにですね、イエス・キリストもそのユダを許せなかったということになるのではないでしょうか。でもう一度顔を比較していただいてこの動画を終わります。ここに描かれているのは今の段階では私林浩司は裏切り者のユダと判断しました。鼻がですねややこう左寄りになっている点から眉毛の形はもうパーフェクトに一致しますね。それから鼻がぐにゃっと曲がっている点、鼻の表現の仕方などがですね、要するに違いがないという点で私は同一人物と判断しました。まあ、結論的に言えばですね、左はですね裏切り者のユダ、右はですねノアに見せかけた実は裏切り者のユダを表現しているということですね。その極悪性はですね、人間を、まあ、鉄板の上で焼いているというその行為の中に私たちは今知ることができるということです。